皆さんこんにちは。徳島自動車道上り線上板サービスエリアに来ています。先日もサービスエリアに来ていなかったっけ。この前は下り線です。上りと下り両方コンプリートね。なんかもらえるん。下り線でのイベントに行ってみた動画は概要欄からご覧ください。ここから見える南側の山々は雪が降っているみたいですね。神山とか佐保内あたりですかね。知らんけど。今回高速バスじゃなくてフェリーに乗船するんじゃなかったっけ。1週間前に確認したら船舶検査で減便してるから急遽高速バスを予約しました。フェリー乗り場で終わらなくてよかったわね。前にフェリー乗り場で積んだこと数回。気をつけます。予定外の展開でちょっと焦りましたが、なんとか大阪行きの高速バスに乗車。旅は何が起こるかわからないから面白い。乗車している高速バスは徳島自動車道を途中で降りて道の駅のバス停を経由して高松自動車道へ入ります。で、どこまで乗るの？ユニバーサル・スタジオ・ジャパンで降ります。 USJ には用事ないです。阪急梅田や新大阪へ移動するより目的地に近いので、隣のバスは高松から来たフットバス。フットバスって足湯みたいね。バスの座席に足湯ってない。足みたいに気楽に使える高速バスっていう意味らしいよ。はい、時間通りユニバーサル・スタジオ・ジャパンでバスを降りました。降りたのをプ主だけだったのよね。若い人もいたから降りるのかなって思ったら私だけだった。おばちゃん一人で楽しむのかなって思われてるかもよ。バス降りたら JR の駅がどこにあるのかわからなくなってしもた。大阪暮らしが長かったのに何迷子になってんの？知らんがな。 USJ の制服を着たスタッフさんに道聞いたで、気球儀の場所教えてもらったら大丈夫。ユニバーサルシティ駅に到着ですね。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンへ行く人の波を逆行するのはしんどい。人口密度高すぎ。この後用事を済ませてきます。各駅停車に乗ったつもりが快速でした。到着早々乗り間違えるって。いつもの緑色の電車が走ってなくて、快速も各駅停車も同じ車両だったから何気に乗ったら快速でした。もう疲れるで。用事を済ませて大阪天満宮へ来ました。大阪天満宮は菅原の道真公をお祭りした神社であり、地元の人たちからは天満の天神さんと呼ばれ親しまれています。これから大阪天満宮から天神橋筋商店街を通って JR 天満駅まで歩きます。ここは天満天神繁盛亭です。落語の聖地ですね。昔三味線を習っていた頃、落語家さんにお願いして見学させてもらいました。商店街でお昼ご飯済ませられたらいいよね。正直お腹がペコちゃんですわな。天神橋筋商店街は大阪府大阪市北区にあるアーケード商店街で、天神橋1丁目から6丁目まで南北 1.8 キロあるそうです。お昼の時間帯で人通りがめっちゃ多いな。オフィス街でもあるからこの時間帯の飲食店は混雑しているようね。ランチ難民になってまうわ。食事はお腹を満たすっていうより落ち着いて食べたいからね。地元の買い物客に観光客と会社員が入り混じってカオスだわ。ここは夫婦橋ですね。ちょうど商店街の中央にあたるところで、天神橋筋4番街、大阪メトロ堺筋線、扇町駅の3番4番出口が近いです。 JR 天満駅も近いから人通りが多くなってきた感じ。結局お昼ご飯はどうすんの？商店街を歩いたけどにぎわってるし、今日泊まる宿にカフェがあるのでそこで食べますわ。激安居酒屋、生ビール150円ってすごくないですか？のんちゃんべいちゃんの憩いの場って感じ。うぷぬしげこで残念ね。はいはい、酒飲めませんよってば。はい、今日宿泊する宿ホテル大樹さんです。歩いてくたびれたからホテルのカフェで食事します。チェックインまでかなり時間があるけど、荷物を預けて商店街の端っこまで行こうかなと。カレーピラフとコーヒーのセットをいただきました。カレーのお味があっち系で
バターの風味もマッチして美味しかった。あっち系って何？家で食べるカレーと違って本格的っていうかなんというか個性的。コーヒーがなみなみと入ってたっぷりね。喉も渇いてたし飲み干しました。ごちそうさまでした。あら、猫ちゃんがいますね。こちらのホテル看板猫さんがいて猫好きの人にも人気なんだって。それで予約したのね。部屋に猫ちゃんが来てくれるらしいので楽しみなのね。猫ちゃんがどこにいるかと言いますと、あらあら、めっちゃ真上にいますね。降りられるのかな？8番出口ですか。異変を見つけたら戻らないといけません。このおっさんにもあったりして。ほんまに遭遇したりしてであるわけないやん。突き当たりの壁からこんなん出てきたらどうする？逃げるって怖いやん。バチクソ長い通路ですね。一駅分歩いてる感じするけど。ほんまやね。曲がり角からなんか追いかけてきたら怖いって。8倍速でご覧いただいています。決して尺の関係ではありませんので。歩いていて停電になったら怖いわ。8番出口の話終わってますよ。やっと到着。大阪市立住まいのミュージアム大阪暮らしの今昔館です。明治、大正、昭和の大阪の街並みを実物大で復元している博物館です。博物館の様子は概要欄からぜひご覧ください。見て歴史が学べて楽しい博物館で閉館まで滞在しました。長いしすぎじゃない？こいついつまでいるんだって思われたりして。勉強家だと思われてるはずやで。チェックインします。かなり癖のあるホテルって口コミにもあったけど楽しみね。看板猫さんはケージの中で2匹仲良く寝てました。27番のお部屋です。主電源って何ですか？ブレーカーみたいな感じですね。癖のあるホテルですね。長細いお部屋で広々してる。一人だと十分すぎる広さですね。予約した時に一人部屋が一つしか空いてなかった広々とした部屋で良きです。ホテルの詳しい内容は別の動画でお届けしますのでぜひご覧ください。アメニティはここから必要なものをもらったり借りたりします。猫ちゃんは部屋に来てくれたの。買い物に出かけるのでフロントに猫たちがいるか見てくる。あら、猫ちゃんお客様にお尻向けてる。ヨドバシさんっていう名前なんだけど声かけてもこんな感じ。ヨドバシってここ天満やしちゃうと思いますよ。知らんけど無視されてかわいそうなウプ主。布団に入ったら泣くわ。それでは問題です。ヨドバシさんがどこかにいます。どこでしょうか？バレバレやって。ふて寝するはずだったのにヨドバシさんが来てくれて嬉しいでしょ。バレたか。今日はよく歩きました。はあ疲れた。眠い。嬉しいけど猫ちゃんの相手しなきゃいけないし。気分はこんな感じ。画像と音楽合ってないけど茶番はこれぐらいにしてヨドバシさんずっと部屋にいたのかな。しばらくここにいたけど他のお部屋にも行きたくなるのかなって。おかえりみたいね。よかったじゃん。やっと眠れて。さっきのヨドバシさんの塩対応が嘘みたい。はい、バイバイ。はい、ありがとう。はい、はい、どうぞ。いつも通り3時過ぎに目が覚めたら廊下でヨドバシさん泣いてるから部屋に入ってもらった。昨日の塩対応が嘘みたいにこってり対応ね。
喉が渇いているのかな。風呂場へ直行ね。洗面器にお水を入れてあげたらグビグビ飲んでた。きちんと着替えてないからパン一夜でプロレスラーみたい。卍が試したろか。はい。帰りますか。帰りますか、ヨドちゃん。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、どうぞ。おっと。あ、サブサブ。帰るかなと思ったら残ったり。猫あるあるね。また水飲んでたりして喉乾いてたのかな。パン一だと寒いわね。水をガブ飲みして帰っていきました。やれやれね。ところがどっこい大作。廊下でヨドバシさんが他の部屋の前で泣いてたのよね。おいで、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 はい、おいで、おいで、おいで。はいはい、はいはい、はいはい、はいはい。どうしたん、どうしたん、ヨドちゃん。なあ、誰もおれへんの下。他のお部屋の人たちを来てないから、ウプ主がヨドバシさんの相手をする羽目に。しゃあないな、お相手しますがな。ヨドちゃん、袋好き？袋。ここ置いとくわ。袋入る。はい、はい、どうぞ。帰る。大きい声で泣いてワイも泣きたいわ。ウプ主が泣いても可愛くないで。悪かったな。レジ袋で散々遊んで帰っていきました。やれやれね。ところがどっこい大作。あら、また来たの。よそのお部屋のお客さん熟睡しているのか誰も起きてないので。ウプ主の部屋しか空いてないって。ネタバレバレですやん。ヨドバシさんも呆れてる。猫が楽しめるグッズ持ってないし。バカなウプ主相手に大変ね。お願いだから他のお客さんの部屋へ訪ねてください。塩対応が嘘のように親切な接客ね。看板猫さんと部屋で過ごせてよかったじゃない。大満足ですわ。さすがにヨドバシさん。
もう来ないわよね。ところがどっこい大作。いっぱい来たね。はい、こうだね。はい、こうだね。ヨドバシさんが猫ちゃん連れてきたのね。やだ。サービス満点じゃないヨドバシさん。朝ごはん会に行かなきゃ。今回素泊まりなので朝食はついてません。朝ごはんの後は朝散歩するの。朝はゆっくりできるので扇町公園を散歩してきます。猫ちゃんたちありがとう。楽しかった。朝散歩は日の出から、ここ関西テレビ前からスタートです。カンテレのマスコット八右衛門。個人的にはおっさんの方が好きやね。うぷ主もおっさんやもんね。おっさんちゃう。関西テレビキッズプラザ大阪の周りが扇町公園で、プールや遊び場に遊歩道もあって、朝の散歩には良いかなと。公園の中に扇町プールがあって、競技やスポーツイベントも実施されているとか。開放感があって散歩にはちょうど良い広さやね。だけど一周歩いたらあっという間だったので、もうちょっと歩いてみようかな。もう歩いて徳島へ帰ったらいいのに。なんでやねん。今日は高速バスで帰るで。天神橋筋商店街です。朝の通勤時間帯に歩いてます。どこまで歩くの？予定になかったから足の向くまま、気の向くままですわな。このまままっすぐ歩くと地下鉄天神橋筋6丁目駅まで行ってしまうからどうしようかな。行って折り返してホテルに戻るのもなんだかね。通勤の人たちの歩く速度が速いから抜いてくれたらいいけど、後ろについて歩かれるの嫌だから、この角を曲がります。ゴルゴ13かよ。俺の後ろに立つなってか、というか気配みたいなの感じるのよね。敏感だね。うぷ主は天母中崎通り商店街を歩きます。どこ歩いてるのか分かってんの？いや、なんとなくですわ。商店街を中崎町の駅、そして JR の高架下を天満駅方面へのルートです。途中で引き返そうかなと思ったけど、中崎町で JR の高架が見えたので、高架に沿って行けるかなって。もしここがアルプスだったら絶対道に迷って終了だわ。地下鉄谷町線中崎町駅まで来ましたね。西方向へ歩けば大阪駅も近いわね。手ぶらで歩いてるのでホテルへ戻らないと。今日は予定時間まで十分に余裕があるから散歩も長めなのね。 JR 環状線の高架下ですね。昔ながらの佇まいが見られて昭和時代にタイムトリップな感じ。宿泊したホテルの口コミに部屋にいると電車の通過音が聞こえるってあったけど、外からの騒音ってあまり気にならないので平気。よその部屋から聞こえる音の方が気になるのね。歩きくたびれたし、ホテルの看板猫さんの相手したりして眠れたで。お疲れ様でした。ぐるっと朝散歩終われましたね。車や電車でさっと移動するのもいいけど、歩くといろいろと発見できて楽しいですわ。ホテルに戻ってきたけど、まだ8時過ぎなので少しゆっくりしてチェックアウトします。看板猫ちゃんはどうしてるのかな？他のお客さんの部屋へ行ってるかもね。今朝十二分に楽しめたから大満足。恒例のお達者クラブに参加です。学生時代の同級生ね。阪急梅田バスターミナルです。そろそろ高速バスが到着なので乗り場へ行ってみよう。目の前のバスは香川方面へ行く高速バスね。この後に続けてくるはずなんだけどな。さっき放送があったんだけど到着が遅れるって。新大阪始発でしょ。新御堂を通るなら渋滞は仕方ないかも。四国三郎エリー号到着です。やれやれね。高速バスだけど外真っ暗だから
ちょっとした夜行バス気分ね。夜景がごっつ綺麗で乗ってよかった。明石海峡大橋手前のトンネルで高速バスに追いつき追い越せ追い抜かれですね。見ていても迫力ありますね。ここで走っているバスは淡路島か四国のどこかへ行くのよね。高速バスからの風景動画はシオラーニチャンネルでお届けしていますのでぜひご覧ください。天神橋筋商店街扇町公園朝散歩の散策動画もありますのでよろしければご覧ください。室津パーキングエリアで休憩の後徳島の上板サービスエリアで降りました。ないです。はい、ありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。シオラーチャンネルではたまにニッチな旅行乗り物や旅散策作ってみた動画をお届けしています。見てくださっている方のチャンネル登録と高評価は動画作成の励みになります。次の動画でお会いできることを楽しみにしています。動画ご視聴ありがとうございました。まったね。